キックボクシングのあだは俺が打つ。ここで会ったが100年目、いざ尋常に勝負、勝負。キックボクシングのあだを打つべく名乗りを上げたのは般若橋本。名古屋の格闘技団体ヒートの注目株が巌流島初上陸。橋本は回転鋭いパンチとキックで相手を追い詰め、とどめを刺すまで止まることはない。まさに般若のごとく陰キャラファイター原翔太。自らを引きこもりがちな陰キャラという原だが、巌流島に初参戦した前回、周囲の予想を覆しキックボクサー期待を圧倒、一本勝ちを収めた。大番狂わせ、大番狂わせ。しかし原には確固たる自信があった。僕もやっぱキックの試合、アマチュアもう15戦ぐらい出てたんですけど、やっぱりこう組み技を習ったりする中で実戦とはちょっとかけ離れてるのかなっていうのは自分がやってて感覚的に感じました。キックボクサーあんま喧嘩強くないんじゃないかなって思ってるところはあるので、実戦空手を武器にキックボクサーを返り討ちにする。キックボクサーの仇討ちなるか、それとも陰キャラの返り討ちか。翔太対般若橋本、いざ勝負。巌流島仇討ち第3試合、赤方実戦空手代表、日本原翔太。もう試合の前から黄色へ声が飛びました。原さんという人気ぶり。第3試合です。仇討ち63キロ契約、やんちゃキックボクサーにこの陰キャラ王子がどういうふうに戦いますか。陰キャラ王子に仇討ちなるのかどうか、それをさせない返り討ちをするのか。原翔太です。実戦空手引きこもりファイター、前回は鮮烈デビューを果たしました。キックボクシング代表、日本般若橋本。赤方176センチ、 62.6キログラム、 実戦空手代表、日本原翔太。全国のキックボクサーを敵に回しました。そんな覚えはないんですけど、静かに笑っていた原。青方167センチ、 63.0キログラム、 キックボクシング代表、日本般若橋本。名古屋の格闘技団体ヒートで一番の注目株です。般若橋本。
なお、この試合には勝利賞がかかっております。さあ、いよいよ第3試合です。青が原翔太、赤が半仁橋本、非常に興味深い戦いということが言えそうです。いや、本当にはい、原翔太選手はですね、はい、前回の大会でも全く期待してなかったんですけど、本当ですね、失礼ながらですね、期待選手という、もう本当にチームドラゴンのエースにですね、はい、まさかまさかの勝利を収めました、はい、それも完勝ですよね。完勝しましたから、ねまあ、その意味合いで言うと、尾身川さん、はい、本当に何か強烈な印象を残してくれましたけれども、そうですね、このキャラがね、またね、この間なんか勇気の授業っていうイベントがあって、それで一緒にご一緒させてもらったんですけど、うん、まあ、いろんなその勇気の出る話を聞かせていただいて。ああ、そうですか、はい、あーさあ、第1ラウンドが始まりました。まず入りが見応えがあると思いますが、まずは左ロキックから行きました。北井選手がキックボクサーってことでですね、はい、この仇討ちという意味ではですね、はい、半仁橋本選手キックボクシングの、うん、名古屋は、ああいいパンチありましたよですね、左が入ります、しかしご覧のように組んでからも強い、その原、そうですね、原選手は道着持って膝ですね、そうですね、道着持ってうまく、背中越し、もう一度肩を持ちまして、道着を持ってのこの膝になります。でも半仁選手落ち着いてますね、はい、落ち着いてますね、上背が一つ原の方が頭一つも大きそうです。したがってリーチもあるんですが、圧力をかけているのはこの赤い半仁橋本です。ただこれ谷川さんもおっしゃってましたが、半仁の根性がすごいんですよね。そうですね、気持ちの非常に強い選手ですね、はい、まあ、ハングリーの選手なんですよね。そのようですね、落ち着いてますね、前出てますね、はい、お互いに静かに入りました。まあ本当にこれ、かつてターザン山本さんが脱力系のこんな選手見たことないと言っていた原、おお、今入って投げに行くところ、これちょっと中途半端になりました、半身になって倒れています。上に乗っているのがこれ半仁橋本になります。原選手はですね、実戦空手って空手の選手なんですけど、はい、この間見る限り本当に寝技っていうかですね、そう、フォルムっていうのをよく分かってますよね。ここで待てが入りました。これ尾身川さん、はい、キックの選手って喧嘩は強くなさそうだっていうふうに原は言いましてね、ずいぶんこれがキック界から反発食ったそうですよさあ、持って投げる、そして上になる、こういうところうまいですね、うまいですね。これ谷川さん、かなり払ってのは実力も相当なものなんですね。センスがいいですね。センスが、実力っていうよりなんか本当にこういう武道的な総合格的的な戦いに対する間合いとかですね、タイミングのセンスがいい選手だなと思いますね。で、全く怯える気持ちがないのは何なんでしょう、ね、相当強い根拠を持っている。間合いを詰めていきました。この左のローから入るのが特徴です。半仁橋本、半仁選手はもう左のストレート、典型的なキックボクサーですよね、はい、後ろからそして回り込んで上背になるところを利しながら前に倒します。浴びせ倒してこのパンチです。前の北井選手はですね、はい、まあ、キックボクシングで非常に強い選手なんですけど、まあ、この巌流島の戦いというか、はい、寝技とかなんか全く研究しないで来ましたから。でしたね、それを相手を舐めていた部分もあるんです。そうですね、そういう意味ではこの半仁選手は、うん、そういうことはないと思いますので、うん、ただこれ本当に何と言ったらいいのか、まあ、尾身川さん、はい、仇討ちに来る相手を返り討ちにするっていうのもまた一つね、そうですね、勝負の醍醐味でしょ。上になりました。もう一回期待戦同様にこの新エースが返り討ちを見せてくれるのかと。これ木村さん、はい、楽しみである戦いであると同時に、なんか原の人気が今すごいんですよ。すごいですよね、だっていろんなところから、会場中から原選手っていう声が聞こえてくるんですよね。響いてましたもんね、でまた普段の時には眼鏡をかけてまるで戦うような感じがない。本当にリングの上に上がった瞬間に別人なの、うん、っていうぐらいキャラが変わりますよ ね。そのあたりも楽しみに見ていきたいと思いますが、谷川さん、はい、第1ラウンドはどうご覧になった、静かな入り方であった。静かですけど、逆に言うと半仁橋本選手強いなって感じがしました、ね、改めて気持ちも強いし、うん、やっぱりキックボクシングの自力はありますよね。やっぱり期待以上にこの巌流島のルール並びに戦い方って練ってますよね。そうですね、それと、あとはやっぱりこういう舞台に上がってですね、はい、成り上がってやろうって気持ちが非常に強いんで、はあはあはあ、なんかこの、ね、2人ツイッターでですね、掛け合いしてて面白かったんですよね。やり合ってましたね、山選手がですね、はい、人のツイッターに本当にちょっかいかけてくるんですよ、はあはあ、
そのやり取りが面白かったですね。そしてそれにまたこれレスポンスを、そうですね、その意味合いで言うと、もうすでにこの試合の前からツイッターでの戦いが始まっていた2人です。気持ちは高まって第2ラウンドになります。スーッと間合いを詰めたのはこれハンニャです。ハンニャ橋本、圧力かけてますね、はい、そして首を持つ、うん、ただ上の方は常にこれ腹ということになります。そうですね、はい、首を取って背中越しから行くとやはり浴びせ倒すことになります。打撃はやっぱりあのハンニャ選手が強いので、この打撃で打ち合うのを原選手が避けようとしてますね。なるほど、もうあの総合格闘技的な戦い方に変えてきました、ね、変えてきましたね。もう打ち合うのはやめようっていうですね、とりあえず、はい、前蹴りで行きました。前蹴りで行きます。クリッと一回転、そして今度は首を取りました。お、今度は逆に上に乗ってハンニャ橋本、しかしかなり胴に長い足が巻きついて、ここで待て、すぐに間合いを詰めていくのがこの橋本です。はにゃっとローキックから、そして左右、首投げて投げて橋本、しかし体を入れ替えました。マウンドですね、はい、腹実戦空手とは言いながら様々なことをはできるんですと言っていました。キックボクシングの選手はマウンドの免疫がないので、もう完全にマウンド取られちゃってますよね、グラウンドでは。ダメージがありそうです。したがってこの橋に橋本ちょっと今嫌がった表情を見せました。ただこの詰める前に推進力が変わりません。まあ、だからこれ本当に、はい、原選手が立ち技捨ててますね。なるほどね。でこれでいいんですね、戦い方としては。まあまあそうですね、傷つかずに勝つっていう、自分の得意分野フィールドに持ち込むっていう。ハンニャ選手は免疫がないので、やっぱりこの倒されると疲れますよね、はいはい、何度も何度もご覧のようにテイクダウン、そうするとその意味でも疲れるし、肉体的にもやや小柄なそのハンニャにしてみれば同じ点はあまり食いたくないところです。左のパンチ、膝が入る、これはいいでしょう。そういう戦法の、原選手に対してハンニャ選手はどう考えてくるかですよね、はい、持ち上げながらご覧のようにパンチを繰り出しますが、さほど力は入っていません、ね、気持ちが強いですから、であのパウンド食らわないために同義つかんで離せないですよね、原選手は。これもうまいですね、大将。なるほどね、そのあたりのディティールもかなりこれ入念に考えてきたんだなというイメージがよくわかります。全く試合前にはその強気なことは一切発言しなかった原でありますが、戦ってみればさまざまにこれイメージを持っていたのがよくわかります。脱力感というふうに言いますが、しかし戦っているときは全く違う、まさに羊の皮をかぶった狼です。上になって原、ここで待て。これ木村さん、はい、原の戦い方ここまでは順調です。ただし何かハンニャの方も闘争心むき出して、ちょっと好感持てますね。そうですね、お互いの気持ちがやっぱりぶつかり合ってるのがもう目に見えてひしひしと座ってくるので、なんかどっちにも頑張ってほしいと思ってますね。あのハンニャが今戻っていく様などは本当に何か戦いを楽しみにしているような、そんな風情すら伺えます。さあいよいよ注目の第3ラウンドになります。この最終ラウンド、意外と試合としてはですね、はい、ちょっと膠着しちゃいましたね。そんな感じになりましたね、原選手が付き合わないので、ただその後もちろんあの、うん、ハンニャ先生が頑張っちゃってますから、この次が見たいですよね、3ラウンドはね。そうですね、バチバチで行きたいな、おお、それならそれで応じるよという、そんなツイッターもありましたが、むしろ今原の戦い方はそれを避けています。まあ、あの原選手は完全にハンニャ選手が来るところのカウンター狙いですから、MMA 的な戦い方をどう打開するかですよね、ハンニャ選手は。まあ、ちょっと目のあたりに少し赤くなっていて腫れているのは原であります。特にテイクダウンというので、はい、原は握って、そしてご覧のように倒すテイクダウンです。そして上になる、でこれが一番嫌なのがハンニャ橋本、この後ですよね、この後あの原選手がどうを、はい、ダメージを与えるか、はい、そして、ハンニャ選手が逆に言うとどう返していくかですよね、はい、待てでここで話します。15秒ディフェンスしてきましたね。
今のディフェンスでオミガサいいんですね。いいですね。あーはーはーはー。またご覧のように掴んでいきます。どうだ、巻き替えて胴体です。胴体では転落は認められません、並びに有効でもありません。転落3回そのラウンドで1本ということになります。今のは胴体決めたが欲しいですね。はい、ハイキック顔面捉えました。パンチ今度は打撃でくるのかな。やっぱり取った。巻き投げる。そしてパンチを繰り出すのは上になっている原翔太です。いろんなコンビネーション、尾身川さん、はい、素晴らしい、ね、素晴らしかったですね。相手のご覧のように襟首掴んでの首投げは有効です。非常にいい攻撃になりました。このハイキックは先ほど入りました。原パンチを繰り出します。パンチにも紐が上がります。犯人橋本、若い2人の対戦です。インキャラ王子に仇討ちをしたい、キックボクシングは強いんだというところを見せたい犯人橋本。原選手この後が見たいですね。この後、間合いを詰めてその原パンチで入って懐入る。大柄の原の方が浴びせ倒して、でこの戦い方に徹してるって感じですね。この先がちょっと手詰まり感があります。3、2、1。そしてご覧のようにここで晴らされます。ちょっと膠着状態は続きました。比較的しかし腹の方が顔面が腫れているようです。パンチがいった。これが犯人橋本取って、足を持ってまた浴びせる。こうどうしてもね、打ち合い、はい、打ち合いの中からテイクダウンに持ってきますから、はい、円形の闘技場、その中で原選手はいかに組まれないかで打撃どんどん出していきたいですよね。どうしても前に出ていっちゃうんで、さあ今度はどうだ。ちょっとフェイントをかませながらもう一回見せ倒す、まあ、テイクダウンではありますが、基本的にあんまり犯人橋本にはダメージがないようにも見受けられます。そうですね、まあ、致命傷になってる攻撃はないですよね。ないですね。試合はコントロールされてますけど、したがってこのシーンを何度かこれ繰り返してるんですが、むしろ前、しかしここで終わり。難しい戦いになりました。難しいですね、これ判定も難しいですね。これ木村さんはどうご覧になった。これ全然分かん、どっちが勝つんですか。これね、まあ、MMA だったら原選手の、ね、はい、トップ取ってテイクダウンを取るんですけど、うん、はい、これが巌流島なので、谷川さんどうご覧になりました。このハイキックは良かったですね。このハイキックは良かったですね。これね、だから、まあ、あの本当に、ね、試合をコントロールっていう意味では原選手だと思いますけど、うん、はい、あのね、元気の良さとかダメージは本当にあの橋本選手も与えてますから、はい、橋本選手としてみればもうちょっと打ち合って、ね、やりたかったでしょうね。本領発揮はならなかった、そして思うようにいかなかった両者の表情です。よくわかります。原も原で自分のイメージ通りの戦いができたのかどうか。判定にもつれ込みました。第3試合仇討ち、原翔太、犯人橋本。判定の結果をお知らせします。ジャッジ永瀬、原翔太。まずは原。ジャッジ伊藤、原翔太。そして原。ジャッジ芹沢、原翔太。以上3対0で原翔太選手の判定勝ちとなります。やはり尾身川さん、はい、判定の意味合いでいうとこういう形が妥当ですか。そうですね、やっぱりあのテイクダウンで上になってると、そこからの攻撃というのは、ポイントが高いと思うので、3対0ね。これ谷川さん、どういうふうにこの試合は評価できますか。原選手にはやっぱりね、その試合のうまさとかコントロールのうまさはすごくあったんですけど、うん、もうちょっと次っていうか、はい、もう一歩先っていうのを見せられないとこの上にはいけないでしょうね。 あえて厳しく言うとですね、あの期待戦が良かっただけにね、それだけに今日の判定での勝利、まあ、本人の中にも次という思いがあるかもしれません。そうですね、相手を返り討ちにして、またキック界からは尾身川さん睨まれることになりますね。そうですね、
また誰か、はい、刺客が来るんじゃないですかね、ということはこれこの企画ってのはある意味あれずっとこれ続くもんですね。そうですね、